どうもこんばんは、カズチャンネルのカズです。はい、カメラ詳しい方はね、もうすでに気づかれてた方いるんじゃないのかな。今現在手にしておりますはね、こちら NEX の 5R でございます。結構ね、これ自撮りがしやすいってことで YouTuber 人気でね、画面の前のあなたもね、持ってる方多いのではないでしょうか。そこでね、こちらキットで買うとね、ついてくるのはこれですね、もう神レンズとも呼ばれておりましてね、SELP1650、これむちゃむちゃ使いやすいんですよ。コンパクトでね、結構広角も効くと。まあ、ぶっちゃけね、これでも十分なんですけども、もうちょっとね、広角が欲しいっていうことで、実はね、半年ほど前に買っておりました。ということで本日紹介するのはこちらとなります。こちらですね、E マウント用レンズの広角レンズ、SEL1018 というものになります。それでこちら中身がね、これでございますね。こちらめっちゃ、じゃあ、広角が効くんでございますよ。まあ、でもね、実際の映像見せないとよくわからないでしょうからね。今から実際に映してみましょう。まずはね、キットレンズがどんぐらい広角に映るかそっから確認していきましょう。まあ、これでもね、十分広角に映るんですけども、はい、するとね、まあ、こんなとこでしょうかね。自分の届くところに置いてみました。はい、するとね、画角的にはこのような感じになります。まあ、これでもね、十分なんですよ。十分ね、こう背景映り込んでるんですけどもね、これをね、ちょっと半分ぐらいの位置。まあ、場所によってはね、かなりね、ここの距離が狭まることがあるんですけども、するとね、もうね、もうかなりね、かなりね、こう顔をね、顔大きいみたいなね、こんな感じになってしまいます。そこでね、ズームレンズの方を取り付けてみましょうか。はい、ではですね、先ほどと同じような位置の方に設置してみました。はい、どうでしょう。先ほどと違って、ね、むちゃむちゃ視界が広がったのではないでしょうか。これがね、広角レンズなんでございます。それで先ほどと同じようにね、距離を半分にしましょう。それでもね、これだけ映るんでございますよ。ほら、こんなに映る。さっきのね、手いっぱい伸ばした時よりもね、まだこんなに映るようになっております。とにかくね、この広角レンズのいいところはね、こう広く映る。ただそれだけでございます。またね、この実際の映像ですね。今回のやつね、ちょっとね、歪みが少ないモデル。だからね、このように私正面にいてもね、そんなね、歪んでないような感じに見えると思います。またね、こちらのポイントといたしまして、実はですね、こちらキットレンズ。実はね、もう使っておりません。もうずーっとね、このね、広角レンズをね、つけっぱなしの状態で使っております。というのがね、こうやって自分撮りもしやすかったですね、ある程度ね、寄れるんですよ。これ実際の映像なんですけどもね、こんな感じですかね。ある程度ね、近い距離まで映せるので、もうちょっとした物撮りするときもね、まあ、こんぐらいでいいかなっていった感じ。まあ、こう言うとね、さすがにピント合いませんけども、こんぐらいですね。10センチちょいぐらいでね、こうピントが合うようになるんですね。まあ、とまあね、まあ、こんな感じで NEX を使って撮影してる方、その方ね、この今の広角の凄さ分かっていただけたのではないでしょうか。もう一度広角の凄さっていうことで左右比べておきます。はい、こんな感じでね、全然違うものになります。これだけね、広く映ることでね、すごくね、狭い距離で映せる。ほんで、狭い部屋で映せる。それはね、自撮り系 YouTuber にとってとても素晴らしいこと。ただしね、こちら、いまいちなポイントもございます。現在ね、キットレンズの方に付け替えたんでございますけども、これね、すごいコンパクトなんですよ。よってね、無理やりではございますがね、こういったポケットにね、無理やりね、こう、ポケットに入れることができる。しかしですよ、こちら付け替えますとね、はい、これ、むちゃむちゃ大きいんですよ。もうね、絶対ね、これ、ポケットなんかには入りません。だからこっちの方はね、コンパクトなのが良かったのに、もうこっちになるとね、もうどうしようもないと、携帯線がね、ちょっと悪くなります。またね、結構重量もあってね、こっちはね、100g ちょいに対して、こっちは 200g ちょいです。大体ね、レンズの重量が倍ぐらいに増えます。他デメリットがあるとすればね、こちらですね、F4 透視なんです。今現在はね、この部屋ちょっと、照明焚いてるので明るく映るんですけども、暗いバーとかですね、バーで、まあ、写真とかだったらね、なんとかごまかせるんですけども、動画だとね、何にも映らなくなります。はい、現在はね、ISO 感度を3200に上げて、F4、そしてね、シャッタースピード50分の1で撮影してるんですけども、こんなもんでございますね。照明が当たるところでようやく映るって感じで、もうちょっとね、ここずれるともうこんな暗くなっちゃう。だからね、もうちょっとバーとかね、暗いとこだとね、もっと映らなくなります。まあこんな感じでね、使う場所をちょっと選ぶレンズではございますけども、これね、自撮りするには最高っていうか、もうこれはね、ほんと買ってよかったものでございます。昔はね、レンズなんてどうでもいいと思ってたけどね、実際買って使ってみるとね、
レンズってほんと大切。そこでね、やはりね、気になるのがお値段だと思います。さてこちらですね、ソニーの広角レンズ、気になるお値段はなんと6万円でございます。まあ、定価はね、10万ぐらいするので結構値下がりはしてるんですけども、高い6万円です。ちなみに今、5R とか 5T のね、このズームレンズキット、ズームレンズキットでね、5万円切るかどうかですね。広角レンズの購入ページについてはね、動画説明欄の方に貼り付けておきますけども、合わせてね、こちら本体のやつもね、貼り付けておきます。まあ、コスパだけ考えると、やっぱね、ミラーレスのこのレンズキット5万円はね、すごく魅力的。でもね、本体以上の値段するけどね、このね、広角レンズはね、むちゃむちゃ使い勝手いいから。まあ、私自身ね、自撮りで使ってますけども、本来はね、こういった広角レンズは、風景撮るのに使ったりするらしいですね。この広角レンズを使うことでね、普段ね、映らないもの、例えばなんだろうね、東京タワーとかなんかすごい大きなものがね、近くで映せるからね、全然ね、その撮りやすさとかがね、変わってきます。もしね、若干のお金の余裕があってね、もうちょっと交換が欲しいんだよなって方はね、購入してみてね、損はないレンズだと思います。あ、そして最後になんですけども、こちらの作品事例といたしましてはね、カズメシですね。実はね、カズメシの動画9月からはね、すべてこれで撮っております。そちらカズメシの動画見るとね、これの雰囲気というのがよくわかるのではないでしょうか。ぜひぜひ見てみてください。以上、Eマウント用広角レンズ、SEL1018 の紹介でした。はい、冒頭でも言ったようにね、こちらレンズ気づかれてる方多かったですね。いやー、さすがですよ、皆さん。よくね、このレンズわかりますね、これつい。まあ、大きさ違うからわかるとは思うんですけども、よくわかりますね。あんまりね、私の周りでこのレンズ持ってる人はいないんですけども、これはね、いいよ。では今回関連動画といたしましてはね、このレンズを使って撮影したカズメシの動画貼り付けておきましょうか。ではカズメシの動画といたしましてね、こちらの方にはね、ヨナナスですね。これ実はね、瀬戸さんからいただいたヨナナスでございます。むっちゃね、便利なんでございますよ。そしてこちらの方ではね、去年のものになりますけども、初めてのケーキ作りですね。初めてのケーキ作りの動画貼り付けておきます。こちら両方ともね、すごく狭いキッチンで撮影してるんですけども、この広角レンズのおかげで、むちゃむちゃ広く映るようになりました。そしてこちら、今回のこの広角レンズ、こちら記事にしております。またブログの方ではね、この動画では伝えきれなかったことも紹介しておりますので、もしね、購入予定の方はね、そのブログの方も合わせてご覧ください。説明欄の方にリンクございます。最後こちら、カズチャンネルでございますね。こういったね、レビュー中心のチャンネルでございます。また追加の情報なんですけども、2月中旬よりね、ダイエットを開始いたします。そう、結婚式までね、ちょっと痩せないといけません。ダイエットに興味ある方もね、もしよろしければこちらチャンネル登録していただけると嬉しく思います。ではまた次皆さんお会いしましょう。